で、まず初め僕はね、良い顔を歌ってみたいな。良い顔ってのはあの精神の声ね。あ、はい、うん、それこれ、ね、今ウクライナとか、うん、そういう時はとてもね、みんながあの、うん、苦しいとか、そのメッセージの一言ね。そTV。 なんかあんまりありすぎておいちゃってわかんないんだけど、まあ、個人的あの小さい時からどもりでね、はい、うん、もう本当に田舎の面倒いて、ほんで1940年生まれだからもうね、戦前の生まれですけど、うん、の農家の跡取りで、あ、そうなんですね。でも小学校に入って、あの国語の時間がとても嫌いだった、うんうん、なぜかというと、よく刺されるんですね、はい、で刺されるとそれ読まされると読めないんですね、うん、どもちゃって、うん、でそれであの机にかじりついて、このもうそんな時に ある2、3年の時に、あの、はい、あの自分の番組をした時に、たまたまその自分の本の中に、あの小学生 その教科書の中に、あのなんか絵が描いてあったね、うん、それを見てると自分でも描ける、それを見たら先生がもう僕のことを忘れて別のところに行っちゃうのかな、うんうんうん、で それを僕は何で描いた、だから先生がわって自分の前に「よしおくん」って言って、はい、うん、何描いてるって、じゃあでもう何も真っ赤になっちゃって分かんなかった、うんうんうん、で それが今思うとゴッホの絵を描いてた自分だったの。教科書に載ってたゴッホの絵だったそうですか。ゴッホの絵です、うんうんうん、で、もうじゃあその先生がもうとっても褒めて嬉しくて、まあ、高校の時間なのに、うん、もうそのなんか40分か1時間ぐらいね、はい、絵の話です。でも自分の人生がもう大体決められていたんでね、あの遠い先生の人と結婚して、農家に残れとかね、はい、で農家の後取りでここで、もうで最後嫌だってもう絶対嫌だって言った時にだ、うん、ブラジル行きがね、はい、一人したり毎年選ばれて、あ、ブラジルですか、うん、だから あっちの方にね、でも村で行った人はいるんだけど、うん、帰ってきた人誰もいないし、うん、だし少年の時そういうなんか、うん、でも画家に絵が好きで絵が好きでね、うんうんうん、まあどうしようもで中学で出る頃、はい、やっぱりどうしてもね、画家になって東京に出てくる、ね、もうずっとそれ中学校出るまではずっと絵を描いてたんですか。絵を描いて誰もいないところでこうで、うちはお蚕っていうのをやって、お蚕さん、お蚕さん、うん、お蚕でかい、はい、すごいでかい、はい、で1ヶ月ごとにね、場所を分けそこでずっと絵を描いてたの覚えて、で自分誰も来ないところで自分だけで絵なんかやったり、はい、うん、その時はどういった、もう普通の絵ですけどね、もういや山とか畑とかね、動物とかそういうの、うん、描いてたね、うん、でも東京行ったらどうにかなんじゃないかと思ってね、あ、うん、で手段就職みたいんで行ったんですよね、うん、それが中学校出た、中学出て出た後です、うん、まあ親はみんな反対して走ったけどね、でそれからもう神田を中心に、はい、白川とこなんかで、もう鉄工所で働いたりいろんなところで、
一番長かったのは鉄工所だった、新聞配達だとかね、うんうんうん、とにかくいろんなことやった、うん、あるとあらゆる、うんうんうん、でもなかなか夜間広報校には入れてもらえなくて、あ、みんな働くとみんなね、そこから行ってる人はいなかったのね、うん、だから高校に行くのが、うん、である時に初め日比谷高校の夜間に行ったんだけど、うん、3日間続かなかったんで、みんなここでそこで勉強してる人は昼間で落ちた子がね、みんなそこにいて行ってた、あ、なるほど、それから昼じゃなくて夜しか行けなかったっていう、で、それからあそこを辞めてブラブラして旋盤工をやってたら、その夕方自分の家の近くに、この働きながらでもね、何、うん、かしながらでもそれ勉強できるという学校があったのね。あ、たまたま近くにあったんですか？いやお茶の水の方にね、うん、それが昌平高校という、はい、まあ、古い学校でね、うん、それが昼間は開成という学校 で、うん、で夜はその先生が全部夜教えて、まあ、本当に何百人もの生徒が入ってて、まあ、2年ぐらいになるとほとんど半分いなくなって、あ、そうなんです、3年ぐらい経つとまあだんだんいなくほとんど、あ、最後まで卒業できた人は 5、6人聞いなかった、そうなんですか、そういうね、あげたね、あ、うん、絵の先生が月岡英樹だとか、日本かなので、横山体育館の前進さんとかね、前進さん、うん、前進さんは横山体育館のもらい子がいたの、うん、だからそういう偉い先生も、昼間の校長の先生も、ね、いたんです、ね、三島由紀夫にも会っちゃって、三島由紀夫もその学校とか関係してたり、そうなんですか、いろいろと、だからそこにある、そこに、うん、15歳で描いた絵で、そこで徹底の中やった、はい、これですよね、うん、これ15歳の徒歩沖の写真、15歳ですか、うん、15歳で、1956年かな、うん、ほらぐるぐる巻き、これも縄でね、はあはあ、縄でそれは、ね、そうそう、もう学校中のところをここにぐるぐる巻きにしたってことですか、このぐらい部屋を借りて、はい、へ、2回4日間でやっちゃって、はい、うん、またで、なんか自分でも なんでこんなことやったか分かんない、あ、でもなんか嬉しくてね、もう表現してるっていう、これが第一回の個展でね、だから三島有名な三島行き、はい、そうそう、見てくれたりしてね、はい、うん、じゃあ実際に足を運んでその場を見ていただけてたってことですか、うん、そうそう、だから、まあ、それが守られてダダカンという伊藤感じね、はい、この間で亡くなったんですよね、うんうんうん、まあ、そういう人とも出会ったり、うん、だから自分はゴッホみたいになれたと思ったら、なんだおかしな方にね、なんで読売アンデパンダとか、はい、そういうところがあって、そういうところ行ってるとまたまたいろんな人と出会っちゃって、そういう道に行ったきっかけの人物っていうのは、やっぱりさ、その糸井寛治だとか、今日誰かが暗黒舞踊の何とかなんて言ったけど、土方辰巳とかね、そういう人たちの何かを見ちゃったのね、見ても僕としては別にどうってこともないのが、うんうんうん、それからもう日本ではね、別学校を受けても、まあ、むしろ芸大を受けたんだけど、もう書類だけで落とされて、ね、要するに日本の学校での書類が成績が悪いと思う、そうですね、そうそう、でそこでムサビにちょっと入ったので3日間でやめて、武蔵の美術、そうそう、まあまあ、そうそう、はい、今吉祥寺かな、あの辺にあったの、うん、3日間ぐらいでね、ちょうど安保闘争の時代、ものすごくそういう時代で、その時はその時代、みんなもうそっちの運動の方に走っちゃって、うん、絵描きで食べていくっていう、そんなね、面倒くさいことは、面倒くさい、そういうことは多分難しいこと、あと国に対して、そうそう、投げかけろと、うん、自分の意見を、うん、なんかいろいろと、でそれから明治学園とか何か行って、クリスチャンになったもんだから、伝道師か宣教師とか田舎の方で生活しながら、ここ子供たちと一緒に、ね、小さな そういうなんか寺子屋じゃないけどね、うん、そういうところで一緒だった、絵でも描きながらね、うん、食べていけたらいいなと思う、あ、それを持ってクリスチャンになった、うん、うん、やっぱり絵だけが好きだからね、で伝道師になることできなかったけど、うん、うん、でそんなことしてるうちにもう
なんかもうあの、ね、いろいろと学生時代とかねパフォーマンスとかなんかやって、うん、固定ももう15歳ぐらいから、うん、やったりしてね、そうですね、うん、まあなんかいろいろなとこもう本当に東京でもうあるとあらあらゆることをしながら、じゃあ、うん、活動の基礎は東京、うん、まあ東京でいろんな自分の人生が開けてる、うん、でもどうしていいか分かんない時代ですよね、うん、北野 TV、 まあその時はその外国人があの僕は道路であの目黒のなんで目黒一家ちょっといたのがちょっと、はい、といつもね週に1回2回絵とかなんか並べてると、あ路上でそういう販売というか、そうそう売ってたの、はい、生活のために、うん、で それ見て外国人がポツッと来て現れてぐっと見てね、うん、3日ぐらい経った時に僕に声かけたのね、うん、で全く出会いなこと英語は通じなかったけど、うんうん、お前の絵面白いとかって言いながらね、うんうん、でお金ポツッと入れて、でそうちに来いよって言って近くに、お前あの足で描くやつ知ってるかって言ったらね、うん、足で描くってこれ足でグッ足の、まあ、足ですか、うん、はい、でそれは今思うと具体の平川さんなんていうか具体美術の平川ね、具体の平川さん、うん、でその人のはとってもすごいやつだから今雑誌を外国で見たから、うんうん、自分は墨の研究で来たけどまずその人に会ってみたい、うん、まだ日本に来て3ヶ月間、うん、だからあのその人に会ってみたいじゃん、うん、でお前通出てくれるかって言われたのね、はい、でこれ通訳みたいなことできるかって言ったら、はい、できないけど面白いから交通費出してくれるって言ったら出すって言ってで平川さんに会ったの覚えてる、もうつながりはあったんですか、であったよ、あのあっちの方にいたよね、芦屋の方にいたような気がする、うーん、だから神戸に来た、神戸あたりから、ね、電車夜中に乗って朝連れたの覚えてる、うんうんうん、で喋ってるうちに平川さんが、うん、まあ具体の メンバーだったんでしょ、うんうん、であのなんか、ね、俺英語できないんですよって書かれたら、はい、中島さん通訳、俺もできないんだよだけどこの人面白い人だなって何やったの、いや僕が知る限りすごいやつで、うん、なんかこうコブラのね、はい、すごいやつだ、コブラグループの内科でね、うんうん、今その人たちと喧嘩して日本に来ちゃったんだと、うん、そんなこと言ったの覚えてる、うん、だけどこの人が日本にどういう形で来たのあんた知ってる、でその時聞いたら俺ヒッチハイクで来たって、ヒッチハイクですか、ヒッチハイクって無線旅行ね、はあはあ、で彼女と一緒に来たんだけど、へえ、うん、だから簡単だよって言ったの、簡単だよって言うとまだ日本は住家のなる前で、はい、どうしていいか分かんない時代、うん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 、その時に彼が教えたのが後ろをしたのがそのヒッチハイクって言葉はね、いや分かんない、うん、でだけど住環でパスポート通るのにもういくら言ってもいつも断れる、うん、お金もね、もう正式な招待状がないと向こうに行けない時代、あもう入国できない、そうそう、もう向こうに外国行くのは難しい時代、うんうんうん、でそういう時に どうしたらいいか分かんないのね、どこ行ってもあの一応行ってみたらすぐにパッとダメだよ、あんたダメだよ、あ、うん、でも何度も行ってるうちになんか外務省っていうか何か分かんないけど、その、うん、そういう東京都のそういう人が5、6人の人が前に、うんうん、この前何か人が外国行ったよって言った話、宗教家の人が行ったよ、はいはいはい、だからまた来週あたり来てね、うん、あんたはクリスチャンだったら、うん、だから何か映画、そしたらそのダニエルがアートミッションやないって言葉を教えたのね、はい、あんたは伝道師って言った方が行かれてるかもしれない、なるほど、画家というよりかお金なくても行っちゃがいいと、あだから伝道師と、だから普通の人はミッションなんだけど悪いなの、うんうんうん、誰かが変わった宗教の人が外国ねほとんどお金なくて行ったらしい、うんうんうん、そういう人がいたからあんたもできるんじゃないかって、へー、その知恵を教えてくれたのね、うんうんうん、だからお金はそんななかったけど、あのみんなが集めて背広を買ってくれたりね、そうなんですよ、これなんかスーツケースとかいろいろ、うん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 、でもそうみんな外国行ったことないやつがいろんなこと言うわけね、あの向こう行ったらここだと、はい、でも先が分かんないよね、うんうん、でも とにかく彼はオランダに住んでて、いつかそこの住所また騙されたのかななんて思ってまあ言ってる、とにかく日本で出ることが精一杯や、じゃあオランダに目がけてってことですか、そうそう、でまあそれから、まあ、香港にあのビザもらってパスポートもらって、うん、とにかく香港まではね、あのパスポートはあのアートミッションなんで、そのどこ行ってもいいわけよ、通過ビザね、はい、まあ、ノースコリアとか北朝鮮ぐらいはダメだ、あとどこ
でも戻ることはダメよって言ったら、戻れないですか。通学、そこ通学は渡り火だ。ああ、うん、はい、いや、その中香港だったら香港ね、うんうん、インドだったらインドの、うん、通る道。へえ。でも僕の旅行は旅っていうのはその何か見るんじゃないの、あのそこを早く通り過ぎたいのね、うん、関所みたいな、うん、だから どこ行ってもいい、あのね、あの よかったと思う。でもなかなかね、ただうちの、うん、そこに今あのなんだずっと助けてくれた、うんうんうん、あのうちの奥さんがいるんですけど、ちょうどこの人が神戸生まれで、はい、あのお父さんがいなかったのか、そう、あのいろんな住所を教えてくれたのね、うん、確かにもここだった、ブラインド行ったらインドの、ね、ね、あの なんとかの会社に奪って、私の手紙がある、あると思ってね、へ言って、そっちの方が中心で、なかなかそこ着くまでが難しくなる、うんうん、そんなの1年近く、だからあの辺ブラアジア、アジアはあっち行ったりこっち行ったりね、もうでも右も左も分からない状況ですよね。全く分からない、うん、でもその人だったらね、あのでも彼に言った農家っていうのは面白くて、確かにそうだったの、車の上に乗ったら、うん、お金のない人はバスの上にこれ捕まえられたよね、お金がなかった無料だったのね、はい、電車乗ったら中やったらちょっとお金取られるよとかね、えー、でもほとんどね、あの音だったらいいとか捕まってる、そういう人が 5,6 人いるんだね、うんうん、いつもいるの、うん、あそれを真似すればいい、そうすると持ってるものを見るとかみんな振ってて、こんな変なものって通り変えて、はい、なんかそうすると その言いやるから、だから僕はね、これは今だから言うけど、あの正式なあれじゃないのよ、だから香港から ベトナムホーチミンか、うん、あの辺行ったのはもう3日間4日間ぐらいかかったの、三菱船みたいな変な汚い船に乗って、なんか訳のわからないアジア人が乗って、はい、で中見たらどうも危ないなって、もう船は動いてるの、うん、あもう動いてた、動いてたで、はい、もう12、3人乗ってたけど、やだなこれどうなっちゃうのかなと、まあいいわってね、うん、日本は離れたんだから、日本、うん、それ日本より汚い国だから、日本より貧しい国であってのわけですよね、うん、でもう東京オリンピックというの前に見えてきたから、かまあ日本の旗なんか持ってた、うん、でもほとんどのものがどんどんなくなっていくんだよね、もう、うん、持ってたものがです、思ってみんなと交換したりね、うん、時計は取られる、うん、中はないか取られる、なんか向こうの顔向こうの人のアジア人の顔みたいになってきたり、あ言葉もできない、でそのうちにあのインド行ったらこんなこと貼ってあるで、まあ、そのうちそのあの日本に東京にいた頃パフォーマンスやったね、うん、いろんなことを思い出してはやると、誰も子供なんか集まってお金がたまにポツッとあってもみんな貧しい人からお金なんかもらうことなかなかった、うん、たまに車がバーッと止まってあの車乗せてもらうこと、大概ホームちゃんなのよ、はい、99% ホモちゃんが泊まってくれるの、あ、そうなんですか、ゲーがね、うんうんうん、でお前がなんかお腹減ってただからもうそういう目はもう嫌だから、とにかくもうアジアを逃げることだけでももう何ヶ月もかかった、うん、でも最初は分からなかったんじゃないですか、訳分からないところで、訳分からなくて警察あの自分にはあれがないの、地図がないの、うんうん、地図ってここにどこに行ってどこに行ったら泊まれるとかね、うんうん、はい、そういう警察なの、いつかヨーロッパ行きたかったのね、うん、ヨーロッパっていうのは特別な国に見えたの、で日本にいた時は外国人と何人か会ってたから、はい、外国人見るとすごい人だとね思い込んでいたのよ、うん、うん、だからあのでもあの、まあ、アジアでも嫌なこともいっぱいあって、うん、だけど、まあ、あのイタリアに着いたら結構ねあの踏んでるわすだとかいろんな人にも世話なんだけど、物を取られたりね、いろいろあったり、あもうどこ行っても物は取られるんですよ、うんうん、やっぱり でも空っぽになったりさ、うん、で道路に書いても、うん、その日その日の生活ね、うん、あったよ、で パリに着いた頃はまた、はい、モンパルナスで絵を描いたり、うん、そうするとまたあのいろんな人がやってくるね、で必ず日本人が一人二人一日必ず来るのね、金持ちのようにお金来る、もうその当時のめちゃお金持ちの人、うん、持ちですか、ほんでコーヒー飲ませるんだけど、こんなことしちゃいけないとかね、あおじさん住所って言ったら絶対教えてくれないだって俺悪い人だと思われてる、あもう相手からしたら分かんないですよね、分かんないですよ、だから絵描いて、うん、そうだけどなんかじゃないけど、その日のうちの生活をねやってるうちに、うん、だからまあ段ボールとか描いたり絵描いたり、はい、でもフランスとかはねあのチップをくれるのよ、フランスなんかチップくれてね、はい、どこで取り行ってもさチップ払ったり、そういう時、
うん、何でもチップ、うん、チップ文化だから、どこ行ってもチップ、だから変なもの見るとチップをくれる。あ、そうなんだ。だから僕は絵描くとチップで、そのまた子供たちに持っていっちゃった、そういうことはあったけどね。あ、うん、だからそうそう。でまあ僕もパリには長くいたけど、夜一流の大学がこのアカデミーとかそういうのあのなんか聴講生みたいなの入るとこれ、もう本当にわずかなお金で、あ、なんか 学生証もらうとデッサン書いたりね、自由にできたの、うん、それもと電車が半額になったり、なんか半額になるんですか、うん、学生証もらって、だからフランスのいろいろ日本人はだけだ、みんな同じようなことやってるから。あ、ね、そうそう、うん、だから僕なんか結構あのもう見えがもう何年もパリに着くまではさ、いろんなところ回ってきたから、うんうん、ある程度生き方がね、なんとなく凄まじいルート通ってきましたもんね。普通のルートじゃない、ね、だからもうあのどこ行っても大体ね、うん、でも別に進みたい。だからこれからすごい生活が始まるんだけど、まあ、イギリス行ってもね、いろんなことあって、ドイツ行ってもらってよくだ国を追われたりね、うんうん、追われても別にもう俺あのいつかアメリカの方に行きたいとかね、はい、でもオランダに通置いたらこれダニエルが帰ってくるわけよ、僕を紹介、うんうんうん、そうそうそう、そう日本でね、うん、だけどあのやっぱりその時はもうビートルズが解散して、ああだこうだね、あのなんか ヒッピーの時代になるわけ、あんでその、うんうん、そういうなんちゅうかそういう若者のね、うんうんうん、でもうオランダが中心で、オランダとかあの辺がもう中心で、僕なんかもうあのなんかそういうもうそういう中で引っ張るだわけよね。うん、それでもう警察にも何回も捕まって、わけよ、この政治運動やってるわけで目立っちゃうのね、うん、その時は何やってたの、うん、パフォーマンス、あ、パフォーマンスやってて、うん、そうそうそう、で待って、でまあそれが今イギリスで本に、うん、多分今年本に、まあ、もう6年7年前から私のことを今調べてね、うんうん、あの今本人になろうとして、で今年の 10月からは大きな個展が6ヶ月かよ、スウェーデンの、スウェーデンの方ですか、うん、スウェーデンの方でね、うん、あのいろいろとこにあの、うん、でもまああの、まあ、オランダのアカデミーにもあの ベルギーのアントワルペンにもね、うん、あの進んだり、まあ、いろんな国で、どうしても僕はあの日本ではダメだった自分が向こうの学校に入りたいとは、向こうの人は、うん、あのそういう成績で入るんじゃないよね。日本の芸大とか何かあのどっかの美大はそういうテストがあるのよ。その絵を描いたり、うん、何か作ったりとか、そうそう、うん、そういう道があるのね。うんうん、っていうのヨーロッパの学校はすごい学校はみんなテストなかったの。変な日本人が変なアジア人が変なことやってる。うん、あの人を学校に入れたいってそういうシステムがそういう学校がいっぱいあるの、すごい推薦みたいな感じですか、うん、でこれあの人入れたら面白い、しかも何千人の中から お前だったら大丈夫だとかね、うん、そうなんです、そういう学校だい、だからそういう学校に自分も入れて、うん、もう驚くくらいね、だからあの いろんなところをね、うんうん、まあこの話するとずっと長くなっちゃう、ね、北野 TV、うん、でそれからスウェーデンに住むことになっちゃった。だからスウェーデンに来たら、今度はそのビザをするには学校に入るか、どっかで働かなくちゃいけないからね。そうですよね。それでどうにかしてそのアカデミーにまた入ったの。そのアカデミーは場所は、与党部スウェーデンのスウェーデンやったんです。バーランダル。でスウェーデンを最高にもうそこも何千人も受けて、2人から5人家通らないんだ。めっちゃ狭きもんですね。うん、そうそう。でドクターコースになった。でそこで5年間、66年からね、72年まで、6年間、うん、そう、うん、そういうね、長い。でそこでもういろいろなね、自分の生き方、まあ、夜はボルボで働いて、うん、で昼は学校行って、その間にまた勉強、ヨーロッパの学校で行っても行かなくてもいいんですよ。でみんな結婚してるしね、はい、みんなでああのやってるから、そんな日本みたいな、みんなもう学生って言ってもね、みんな僕な本当にあれなんかもう年齢とかあんま関係ないような感じなんですね。そうですね、うん、だからまあそれからもうこれ喋ると長いよこれ、ね、本当に長いあの人生ね。その学校で一番思い出に残ってることって、ね、やっぱりパフォーマンスですよ。パフォーマンスやって好きな、この半分以上の
の大きな部屋が一人与えられて、ここの好きなことここでやってればいいんだよね。うん、で学校からもお金が出てきて、あ、そうなんですか。で72年に10年ぶりに日本に帰った。72年に、うん、初めてね、うん、10年間、うん、まあ、外国にいてヨーロッパにいて、それから、ね、あの変なロシア周りでここに回って、はあ、1週間10日間にかかって日本に帰って、そうそう、10年も経った。親父が亡くなって、だから家帰るんだったら、家帰るんだったら何か田舎に帰ると何かプレゼントを持っていかなくちゃいけないから、うろうろして、そうだ、あの日動があるの長谷川仁さんを訪ねた、はい、あの人は牧師だから、長谷川仁さんを で画廊を持ってたの銀座に、訪ねてみたら、おおって言ったのね。行く前に5万円もらったからさ、はい、それで5円だって言って、あの学園祭でね、それこいつら覚えてるのか覚えてないのかのね、はい、覚えてるようなことを勝手に向こうで言ってくれたの、多いと言ったら、で僕が持ってる自分の絵をね、はい、買ってもらいたかったのだけど、何しに来たんだ、帰ってきたんです、あ、そうか、本当に覚えてるのかなと言ってね、で10年も経ってる、言ったら、ですぐに番頭さん呼んで、お前の絵を見たいかなって、どこの方、はい、いや、田舎にあると、すぐ車で見に行く、行ったんですか。困っちゃって、俺嘘ついちゃった。あのね、田舎に昔描いた絵があるって言ったんだけどさ、もう何でもいいからね、うん、その場をしのぐために、はい、田舎にいっぱいあるから、時間稼ごうと思って、そうしたら、もう時間稼ごうと思って、そうしたら、はい、あ、そういうことになってね、だそういうことってあるね。で、あの、吉田バンドさん、夜行ったせいか、僕の汚い絵が、そういう絵がいっぱいあったのね、でもうすぐ個展だって言って、もうあの380点の絵を、あの、あの出してくれたのを覚えてる。え、うん、帰ってきてすぐ個展ですか。そうそうそう、もう1ヶ月ぐらい経ってね、個展っていう、でその写真があります、どっかね、あ、これね、一度ね、でこれあの今で言えば、渋谷か、渋谷だけど文化センター、何か今なんとかっていう大きな駅前できてるけどね、でこれがこの垂れ幕になった、すごい、もう大きい垂れ幕だから、そう、大きな垂れ幕、すごい駅前にバーッと、これ380点、で訳の分かる訳の分からないうちに、ほんでもさ、いつもニヤニヤ社長笑ってたけど、はい、それが2年か3年後に訪ねたら、あの半時期すいませんねって言ったら、分かってたよってね、あれは昔の絵だろでももう始まったかしらで、これから頑張ろうと言った時は、俺もう、でも日動ガールドやったおかげで、日本全国 あのデパートが OK してくれた、うん、じゃあこれがあったからこそ、うん、この展覧会が、うん、すぐ僕は3ヶ月4ヶ月 いたけどね、まっすぐまで帰っちゃったけどね、10年でこう回っていく中で、自分のこの何でしょう、表現の仕方っていうのは多少なりとも変わってはいるんですか。あの向こうは自分なんだよね、一人、で日本だったら誰かそのグループ作ったり、どっかの会に入ったり、ね、何かこう自分のスタイル、でもそれで食べていけないから、あのどっかで仕事しながら、はっきり言って、あの子供の絵を教えたり、なんかそっちを中心になっちゃうのね、でもその間に1年に1回から、ね、何年に1回展覧会やると、でそういうことは自分もいっぱい日本で知ってるから、で、あの、こんな年になって、あの、もう僕も5年間ぐらい絵描かなかった時があった。そうなんですか。日本で嫌な時があった。でもいろんな嫌なことを乗り越えたから今ね、だからあの レシデンスっていうね、はい、あのかっこいい名前で何かやってみたくなったのね。レジデンス、ちょうど家が あの、ね、古い昔の家で、そこで掘った具合だけど、なんかその峠のね、そういう場所だったし、まあ、下川さんも来てくれたし、でもまあレシデンスっても別に何か教えるわけじゃない。で今まで絵描きたかったら絵だけで生活できればいいなってね。だから自分がでやってきたけど できなかったことって人生いっぱいあるからね、そのことが少しでもみんなに伝わってここに行ければね、いいなね。今の主な活動の拠点ってスウェーデンの方。そう、今でよかった。ちょうどこれコロナで2年近く いることになっちゃったの。初めは日本大嫌いで、もう政治運動、安保運動、もう何が分かんない、画家の道が分かんないのね。外国行ったら、ヨーロッパ行ったらさ、
どうにかなるんじゃないかってね、甘い考えを持っていた。今日本人もヨーロッパ人みんな好きよ。ほんで日本アジア人の中に、特に日本人はヨーロッパ人みたいに見てくれて、日本人はすごいやつだって言ってくれるのね。だから 僕は言葉で勝負してない。言葉なんかいくら覚えても、英語覚えても他の言葉で、あだこれだから僕はあの精神面でぶつかって、今喋ったのは良いかで、今苦しんでいるこのね、この国のことを少しか考えたかったから、これをオマージュしたのね、うん、これは私のメッセージでも、これはあのストーリーじゃない、うん、私自身の問題、うん、そうそれを今表現していただけたってことですか。そうそう、あのね、あのもうヨーロッパ来たらうまいやついっぱいいるのよね、本当にすごいやつがいっぱいいるの。でもどうしよう、だからみんな道路で書いたりね、もうみんなごたぶんだから、あの でもあの、あ、そうそう、まあ、元に戻ってダニエルが足で書くやつがいるって、その足で書くの今具体のすごい、あの人が今世界で一番高いんです、映画、日本人の中で、足で書くから、はい、で変わったことをやれって、変わったことを足で書くっていうのは変わったことよね、うん、手で、その人は手で書くのね、足で書く、うん、ね、偶然足で書くから力が入って、全体に精神力がそっちに、だからそういう個性的なので、その人がやってないからね、うん、決めるのは絵を買う人とかコレクターとかね、そういう人たちによって言い動くからね。で日本中がこういうところで個展やったって、作家が画商さんみたいなことをやるなかったら、上の上にいる作家なんて一点切れるってない、見たら2万円だとこんな人なの、え、だって人間関係で絵を売らなくちゃいけない、そうなのよ。だからそんなところって嫌だなと思ってね、うん、で普通の人はこれ見て、ああよかったら買うかもな、うんうん、私もそれに徹底しないと今日本でね、で僕は今いくらでもいいから絵を売りたいのね、うん、ね、売ったらそれで生活できるから、うん、でもヨーロッパはね、結構それは間違ってることだよね、うん、画家も一人 あのなんか生き様としてね、絵を描いてればそれでどうにか、ね、生きていけるように、ね、うん、そうそう、日本人のスタンスはまだまだそういう海外とは全然違うっていう、うん、まあ日本の画家が悪いとか悪くない、そのようにしないと、うんうん、で、うん、また日本の中の文化と習慣と建物が、その絵というものが必要ないのかもしれないしね、うん、でもね、あのいますよ、変わったやつがね、うん、これからも変わるし、うんうん、そのあのアートが変われば文化も変わるという時代だからね、大丈夫だと思いますよね、うんうん、だから僕はこの年になって、この社長とはもう28歳から知ってるけど、うん、もう彼は80歳、私は82歳、もう中島さんそろそろもうね、画廊はやめるって、他の人にやってもらうのかじゃ、うん、中島さん最後だねって、初めは2、3日で来ようと思った、はい、でもやる来たんだったら、いや、さあ最後まで見てね、うん、この前もう2017年か16年かここで固定だった、ほとんど俺泣いてる中で、はい、でもう変な話だけど、お金ばっかり使っちゃって、お金使わないです、お金があの売れないから、まあ、出ていくばっかりですよね、なくなっちゃった、うん、で今度はもう小さいだってもうね、いいから、もう100円でも売ってあげるって言ってね、そういう調子で来たのね、うん、そうしないとね、あの、うん、そうそう、うん、そうですね、うん、いろんな、うん、ね、中で、うん、生きていく、うんうん、そう、まあ、決めるのはね、見る人が決めるからね、うん、今までのこの自分の体験してきたことに対して、なんかこうだったっていう思いが、うん、あのね、あのヨーロッパにいたせいか何かいたせいか、あの僕らはね、あの悪い癖があって、アメリカ人とかヨーロッパ人はすごいやつだといつも日本にいた時思ってたの、でも今一緒だなと思ってるね、でそういう連中の中でもすごいやつがいて、今で言えばもうコブラ運動のすごいやつがいて、まだどうにか生きていたの、そういう人が「おう、よしお、俺を日本に行ったよ、おう、よしお、俺は墨の研究とかね、木版をやりたいんだけど教えてくれ」とか、すごい人聞いたら、すごい人なのね、日本でもすごい人なの、うん、そういう人が病院でよく褒めるんだ、お前いいやつだと、お前ね、変わったやつだってね、日本人褒めないよ、偉い先生、
だから僕褒めるのが好きだよ、うん、偉い面白い子で特に若い子はもうとっても好き、うんうん、ね